バカなこと言うんじゃないよ。また闇の中に戻りたいのか？やっとお日様の下に出られたんじゃないか。お前さんの人生はこれから始まるんだぜ。ツヤちゃんのように薄汚れちゃいけないんだよ。あ、困ったことがあったらいつでもいいな。おじさんは地球の裏側からだってすぐに飛んできてやるからな。またなー。くそー、一足遅かったか。みっちゃんめ、ママと盗み寄って。いいえ、あの方は何も取らなかったわ。私のために戦ってくださったんです。いや、奴はとんでもないものを盗んでいました。